はい、皆さんこんにちは。キャルチャンネルののぶです。ですね、前回私が空気銃を選んだ動画が流れたと思うんですけど、今日はそこから警察に申請行って許可が下りて、また栄光さんの方に来て受け取りになります。すごい楽しみです。それではどうぞ。声だけ上げてくれれば。わかりました。はい。ワンショップエコの吉田さん、今日もよろしくお願いします。お願いします。早速こちらですか。はい。こちらですね。1ヶ月ぶりぐらい。そうですかね。楽しみで夜も眠れなかったよね。髪型が変わってますね。じゃあ銃の取り扱いの説明からはいお願いします。ね。まず空気銃全般の共通のところの取り扱いの注意点なんですけど、はい、この銃の場合ここに弾圧メーターというのがついてるんですね。はい、どうしてもその中の空気を使って発射するので、今何気圧入ってるかっていうのを常に念頭に置いて、使う必要があります。なるほど。でたまに初めて撃つ時に夢中になって撃ち続けて0気圧になるまで撃ち尽くしてしまう方とかっていうのがたまにいらっしゃるんですけど、0気圧の状態で発射すると、そういったことを想定していない作りになっているので、場合によっては部品が破損してしまったりだとか、もちろん威力が出ないので集団性も悪くなってしまいますから、適正な気圧が入ってるっていうのを確認した上で打っていただくっていうのがまず必要になってきます。わかりました。あともし0気圧まで打ってしまった場合に、ポンプで充填ができなくなることがあります。もともと気圧を使って密閉されてるので、それがなくなると、空気を入れてもこっちからすぐ出てきちゃうような格好になるんですね。ボンベとかで勢いよく入れてあげると入るんですけど、ポンプだとちょっとやってみて入んないってこともあるかなと思いますね。ここがコッキングレバーになってます。でここまでは、とても軽い力で動きます。でここからバネが縮む箇所になってきますので、ここからここまでっていうのはちょっと硬いですね。わかりました。でコッキングして、弾を入れて戻して発射すると撃てるっていうことですね。でここが安全装置になってます。これで安全装置がかかった状態ですね。で指で押し込んであげると撃てる状態です。はい、でここに威力調整のダイヤルっていうのがあるんですけど、はい、基本的にはずっと最大威力ではい、使っていただくっていうのを推奨してますね。わかりました。でもう一個、この銃はデコッキングができる銃になってます。デコッキングするとここでもうバネが縮んで固定されてる状態になるんですね。はい、でここの一番引っ張った状態でレバーを押さえながらトリガーを引きます。はい、するとバネが解放されます。なるほど。で素早く戻ると発射されちゃうので、はい、ゆっくり戻してあげると発射されずにレバーを引く前の状態わかりました。にすることができます。はい、じゃあ次に充填方法のはい、方法を説明しますね。これを回していくと穴が見えてくるんで、はい、こういった状態で充填しますね。はい、で充填今回はポンプで行いますが、まずここのブリードスクリューっていう、ホースのエア抜きのネジっていうのを締め込みます。はい、でコネクターが今回こういった形のコネクターですね。このコネクターの、オーリングが、抜き差しする時にちょっと摩耗してしまうことがあるので、シリコングリスをちょっと薄く塗ってからはい、ここに刺すようにしてくださ。はいい、わかりました。で根元まで刺さったらポンピングをします。はい、最初はホースの中だけが気圧が上がっていくんで、はい、結構スイスイメーターがはい、上がってるんですね。
今もともと銃に入ってる気圧にはいホースの気圧が追いついてはいバルブが開いたはい状態です。ここからはなかなか気圧がはい上がらないですね。気圧が高いので結構ポンプは硬いです。はい目いっぱい上げて、はいで体重かけて腕を伸ばして、はいでその上に乗っかるような感じではいわか体りました重使ってで充填の時の注意点なんですけど、空気を圧縮していくと熱を持ってしまうんですね。でポンプがこう熱くなってくると、うんはい中のオーリングだったりダメージが入っちゃうので、はいだいたいやっても50回ぐらいのポン50ピング、回ぐらいわかはいりましたでそれでもまだ溜まってなかったら一度ポンプを外して冷ましてそこからまた後で充填していただくと。どれぐらいまで上げればいいんですか、気圧というか。そうですね、この銃の場合、銃によって異なるんですけど、この銃の場合は250気圧、はい充填が終わったらはいこのブリードスクリューっていうネジを緩めますね。で今ここのホースの中に高い気圧が入ってるので引っ張ってもなかなか抜けないんですね。思いっきり引っ張ると抜けるんですけど、消防車のホースみたいな感じでホースが暴れるので、この中の空気を抜いてから外してくだわさい。かりましたエアが抜け始めるんですけど、銃本体の気圧とホース内の気圧の落差でバルブが作動するので、はいゆっくり抜いていくとバルブが閉まらずにここっちがずっと流れていってしまううんなるですね。ほどはいなので結構勢いよくエアが出るようにわかりましたたっぷり入れるみたいです。ワンタッチで変換できるはいこのアダプターっていうのを使ったんですけど、はいこれをつけるとちょっとこの抜く流量が足りなくなって使えないこともあります。わかりましたプロコックのこのコネクターには。はい充填の方法が終わったので、はいじゃあ次打ち方ですね。先ほどもちらっと説明はしましたが、はい今は単発用のトレっていうのがはいついてます。はいこれは上に溝が開いてるので、はいあと弾を置いてコッキングして打つっていうはい動作ですね。でこちらがマガジンですね。はいこれは5発のマガジンになっている。まずこのドラムの部分が回るようになってます。はいでバネでこう自動で戻るようになってますね。まずこれを目いっぱい回していただいて、はいで一番下の穴の方にあなるほどはい入れます。はいでこの時にスポッと抜けるかもしれない、はい落ちてきちゃうかもしれないのでマガジンを立てた状態でわかりました入れてください。はいで弾を一発入れてあげると手を離してもドラムが戻らなくなります。へえはい弾で押さえててくれるんですね。なるほどでその状態であとの4発のところにも入れて入れますね。でここを閉じてあげて、で溝が入ってる方が銃口側になってきます。でシングルショットトレーラー横からコッキングした状態だと引き抜けます。でこの溝が入ってるところを前にして必ず右側から入れる形になりますね。わかりましたでこの時注意しないといけないのがマガジンを入れた状態でシャフトを戻すと、弾が一発重心にスッと入るんですね。はいこれは引き金を引いてなくてもこのレバーを戻した段階で入ります。はいでその時にもう一回レバーを引いてもう一回戻してってやると今度2発目が入ってきます。はいはいはいなので撃たないで何度もこうマガジンをつけた状態でレバーを前後してしまうと二重装填三重装填というふうになってしまうので、それはやらないようにわかり気をつけましたてください。はいわかりましたもしやってしまった場合はどうすればいいんですか。どうすれば弾抜けるんですか。 2発以上装填してしまった場合は基本的に銃砲店に持ち込んだりとか、はい電話で相談していただければあわかりましたまずこうマガジンを
抜いてもらうことがまず第一ですね。これで40、50の争点っていうのが防げるのではいデコッキングをかけていただくと。はいこれでとりあえず安全な状態にはなりますので、でこの状態で、もしあれば洗い屋とかはい中心の内部が傷つかない棒とかでこっちからつついてあげると出てくることがあります。はい。あとこの銃は、ストックが伸び縮みするようになってます。ここに調整用のボタンがあるので、このボタンを押した状態で引っ張ったり縮めたり。わかりました。でここに穴が開いててだいたい6段階ぐらいですかね。はいで調整ができます。わかりました。発射した時にエアーがこっち側に抜け出ないようにはい重心の根元に中にオーリングが入ってるんですほうはいね。はいで基本的にシャフトをが重心に入ってる状態で打つことを想定してるんですけど、はいこれがちゃんと入ってない状態でトリガーを引いてしまった場合、はいはいはいここからエアーが重心に入ってくるんですけど、はいそのエアーでオーリングが外れてしまうことがあるんですね。はいなので必ずレバーを戻しきってからわかりました。はいでは実際に私がこの図を持って高さの調節とかどんな感じなのかっていうのをやっていこうと思います。初めてだもんね。そうよ。どこを持つんだこれ。そんな感じ、こんな感じではいでこんな感じ。こうやってやってみればいい。肘に乗せて。ちょうどいいかも。そしたらあー届くか届かないか。案外これでいいかもしれないですね。あとはスコープをつけてみて、思ったより重い。重い。思ったより。説明ありがとうございました。この後の手続きのフローってどういう感じになります？受け取ってから2週間以内に管轄の警察署にはい銃を持ち込んで、はい銃の確認というのを受はいけていただく必要があります。はいで銃の確認が終わったら、正式に使える。わかりました。じゃあ今日もう行っちゃいます。はいありがとうございました。ありがとうございました。いかがでしたでしょうか。今日は私の、銃の譲り受けの、様子を動画にさせていただきました。これからエアなど購入検討される方、ぜひ参考になると思います。これからもですね、いろいろな動画を配信していきますので、よろしければチャンネル登録とグッドボタンお願いいたします。また私が運営しているホームページ、Twitter、Instagram 等もありますので、そちらもチェックしてみてくださいね。それではまたお会いできる日を楽しみに。さよなら。